実際にアメリカやこの日本でも同じように内臓をえぐり取られた家畜が発見されている。ごめん。すまん、我慢できんかった。いや、我慢できないって。新聞での扱いは科学教師の記事は小さいけど、女生徒の記事は大きく扱われている。これらの事件。ごめんな。ちょっと我慢できなかったわ。